アラカンスタイリストの沢木優子です。今回は背が低い方のファッションコーディネートポイントをお話しします。身長が低い人のためのコーディネートにおいてバランスやプロポーションが重要です。身長が低い方がスタイリッシュな印象を与えるためのポイントをいくつか挙げてみます。まずは色の効果的な使い方について説明しますね。モノトーンや深い色の利用、一色で統一されたコーディネートは視覚的に引き締まった印象を与えます。特にダークトーンの色合い、黒、紺、ダークグレーなどは全体を統一感ある印象にし、身長を高く見せる効果があります。深い色と明るい色のコントラスト、コントラストがあるコーディネートも有効です。例えば、濃い色のボトムスに対して明るい色のトップスを合わせるなど、視線を引くことで全体のバランスを整えます。同系色のグラデーション、似た色合いをグラデーションでまとめると全体が調和して見え、一続きに見せることができます。例えば、異なる濃淡のブルーを組み合わせるなどがあります。アクセントカラーの活用、全体がベーシックな色合いでまとまっている中で、小物やアクセサリーでアクセントカラーを取り入れることで抜け感や華やかさをプラスできます。ただし、過度なアクセントは避け、程よい量を心がけましょう。明るい色のアウター、明るい色のアウターを取り入れることで、顔周りに視線が集まり、全体の印象が明るくなります。ただし、全体のバランスを考慮し、派手すぎないように心がけましょう。ヌード系のシューズ、足を長く見せるために、肌色に近いヌード系のシューズを選ぶと、足首が切れずに続き、すっきりと見えます。次は、アイテムと着こなしについての説明です。V ネックや U ネックのトップスは、首元を開けることで上半身をスラリと見せ、身長を高く見せる効果があります。タートルネックやボートネックは避けると良いでしょう。ウエストを強調することで足を長く見せることができます。ベルトやシャープなラインのデザインの服を選ぶと良いでしょう。ハイウエストのボトムスもおすすめです。長めのコートやジャケットは避け、ウエストまで来る程度のコンパクトなアウターを選ぶと足が長く見えます。また、無駄なボリュームを避けることも重要です。縦のラインや細かいストライプは視覚的に伸びる印象を与えます。ストライプ柄のトップスや縦長のデザインが入ったアイテムを取り入れてみましょう。パンツはウエストから床までの長さが適切なものを選び、ヒールを合わせることで足が長く見えます。スカートやドレスも同様に適切な丈を選びましょう。小物はシンプルで上品なものを選ぶと良いです。大きすぎないバッグや小ぶりなアクセサリーが適しています。ヒールを履くことで自然に身長がアップします。歩きやすいヒールやブーツを選んで日常のスタイリングに取り入れてみましょう。また、ボトムの色と靴の色を合わせることで足長効果も得られます。これらのポイントを組み合わせつつ、自分の好みやライフスタイルに合わせてコーディネートしてみてください。最も重要なのは自分自身が自信を持って着こなせることです。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。選ぶ力と使う知恵で着るを楽しみ自己表現するファッションを楽しもう。を提案しています。チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。